はい、皆さんこんにちは、2月の3回目になります。想像力アップコーチング、子どもアイデア学校の山上です。今日はね、私の友人でもあり師匠でもあり親子ネットワークの代表理事でもあります、クロちゃんをゲストに連れてまいりました。まあ、早速ですけれどもクロちゃんにですね、自己紹介をまずしていただきたいと思います。はい、はい、じゃあお願いします。NPO 法人親育ネットワークの代表理事で、ラクロという活動もしてます黒田忠明と言います。普段クロちゃんと呼ばれてます。よろしくお願いします。普段日進市で、総合教育を通じて夢や目標を持てる人たちを育みたいっていう思いで2009年の1月16日から日進市にある古民家の一室でですね子どもたちを教えるお仕事を始めました。数学だけしか教えないっていうちょっと変わったことをしてるんですけども、全勉強教えたいわけじゃなくて、その数学っていうものを通して、できた分かったっていうものを体感させたいという思いで始めた活動です。で、勉強だけじゃなくってこれからの時代に生き抜くためにその必要な考え方だったりとか、まあ、生き方あり方っていうところ、それから、主体的に生きる人を育みたいという思いで活動しているので、その、まあ、いいこともあればきっと悪いこともいろいろある中で、悪いことがあってもこう自分からこう立ち直る力をつけていってほしいなということで、心の稽古のようなお話もしたりしてます。でその中でお母さんたちの相談なんかもたくさん受けることが出てきたんですけど、共通していろいろ悩まれることもたくさんあるんですね。でその中で何かこうお母さんたちの心が楽になるようなそんな話題だったりとか、まあ、学びだったりっていうのを提供できればなっていうところで、お母さんたち向け、まあ、主にですけれども、まあ、お父さんももちろん含めてですが、そういった方たち向けに、ちょっと勉強会を始めていきました。でその中でやっぱりその大人が変わっていくっていうことがあると、子どもさんもこう明るくニコニコしていくんだなっていうことをこう体感することがたくさん出てきまして、これはその僕一人でわーわーって言っててもなかなかやっぱり変わっていかないんだろうなと思う中で、こう山上さんのこう知り合う、はい、校長と知り合うことがあり、で一緒にこう話盛り上がったんですよね。そうですね、まあ、その前に、そうですよね、クロちゃんとの出会いをちょっと紹介したいと思うんですけども、実は、要は私ね早期退職をしてもう2013年だから、もう丸5年で、クロちゃんと出会ったのにその早期退職する直前だったから2月ぐらいからもう本当にちょうど5年、そうですね、だったんですよね。そうで当時ね、フェイスブックをまあお互いやっていて、共通の友人がクロちゃん の、 その子育てコーチングのねイベントページだったかなを、立ち上げてて、それをこう私見た時に、まあね、それなりに結構金額もしたような気がするんですけども普通イベントって結構安いじゃないですか。逆に2万3万もっといったか、でもそんなもんかな、そういう金額だったから、これはきっとね中途半端じゃないと思って、あえてその値段がそれなりだったからこそね、ポチッとしてしまったような気がするんですけど、まあそのどういう内容だったかっていうのはちょっとクロちゃんの方からその当時のことも含めて、どんなことやったかっていうのを。懐かしいですね。懐かしいですね。コーチング。だからさっきお話ししたみたいに、そのお母さんたち向けに何かできればいいなっていう思いがあって、まあその始めたコーチングの講座で、まあいろいろそのコーチングだけじゃなくって、僕がいろいろ学んできたことを織り交ぜた形で、少しでもそのお母さんたちの心が楽になるっていうことがベースにあるようなテーマで、こうコーチングっていう名前としてやってはいたんですけども、まあ。一番大事にしたいのはその心の在り方っていうところを大事にしたいと思ってて、そのスキルも大事だと思うんですけれど、その話し方だったりとか話の聞き方ってところはもちろんやるはやるんですけど、でもそのいい状態、心がいい状態じゃないとそういう聞き方とかその話し方ってことはきっとうまくできないと思っていて、だからなんかよくあるそのコーチングとかっていうのはそういうスキルに走ることはすごく、まあそれは当然そういうものだとは思うんですけれども、でもそれよりも前提の部分っていうところをしっかり
あの皆さんと共有できたらなっていうところで、うん、そこにウェイトをかけながら、まあ、3ヶ月ぐらいのコースで、うん、あのやってたっていう講座です。そうですよね、でまあ今話があったように結構主婦の方が多いんですよね。そうですね。だからね、男性って私だけでしたよね。うん、あの時はもうそうでした。だから当然ね、鈴鹿から日進市まで、うん、行くから、クルちゃんにとっても私はあの異質な存在なんですか。うん、でもそうですね。確かにそんなこと言っちゃ失礼かもしれないけど、まあ、あの時はまだね、ひげも生やしてなかった。結構真面目なサラリーマンの風景だったと思うんですけど、楽しかったね。やっぱりその当時私もクロちゃんだけじゃなくて、まあ、GCS っていう銀座コーチングスクールの、うん、まあ、そういう認定講師のスクールにも入ったんですね、うん、はい、そういう今クロちゃん言うようにやっぱりその当たり前だけどコーチングスキルっていうのはいろんな用語があるしいろんな進め方があるんだけども最終的にはその人の中人間力のような気がするし、うん、やっぱりその不安を抱えている主婦の方々って、うん、どういうふうにしてこうね言葉聞きをしていけばいいかなっていうのも、うん、クロちゃんから教えてもらったし、で私もよくね今 ありがたいことに企業研修なんか受けるけれども、ええ、一番最初にクロちゃんから教えてもらったフラフープなんか今でね私よく使わさせていただいてるんですけどね、あれは衝撃的でした、ね、あそう言ってもらえるとすごい嬉しいですね、ええ、ありがとうございます。いやいやもうねパクってますからね。なんかそう山上が開発したみたいな、でもああいうのって結構ねコーチングのスキルとしてはいろんなやり方がありますよね。そうですね。どんなフラフープって皆さん分からないと思うので、まあそうですね、ちょっとクロちゃんに紹介してもらっていいですか。そうですね、まあ、フラフープを使ってこうみんなで輪になってですね、手をこうつないで、ね、こうやってつないで、でフラフープをこの中に輪っかをこう通してですね、でそれを一周させるんですよね。みんなで輪くぐりをしていくっていう、で絶対手を離して回すんじゃなくて、うん、手をつないだ状態で、まあ、怪しいですね、こうやって ね、この間も2人で、ね、飲み会でも2人でちょっと怪しい感じで、ね、そうですね、そうこうやってぐずーっと回すんですよね、はい、でそれでその時間を測ると、でまあ、最初に例えば20秒で回せましたってなった時に、じゃ あのもっと早く回すことを考えてみましょうということで、うん、まあ、どうしたらどのようにしたらもっと早く回せるでしょうという前に、まあ、目標を立てていくんですが、20秒で回せたなら、15秒ぐらいで回せないかなっていう、みんなで目標を共有した上で、じゃあそこに向かっていくためにどんな工夫ができるだろうと、どのようにしたらそこにたどり着けますかっていうことをこうみんなでアイデア出しをして、で実際にトライしてもらうという感じですね。でそれをね、達成した時 の喜びたらもうすごいですよ ね、もううわーって盛り上がるので、もうフラフープ一本でねこんなにおっさんおはんがね盛り上がる。でもね本当ね、あれはねコーチングを伝えるにはすごく分かりやすいね、うん、そうですね、うん、で最後ね、どうでしたかって言った上で、じゃあ私要は講師がああせいこうせいって言いましたか、全部答えは皆さんの中にあって、それを引き出すのが私たちコーチングのコーチの役割なんですよっていうふうにね、うん、結びつけるんですけども、あれもね私もちょっといろいろアレンジして、はい、今一周って言いましたけども、うん、結構私二周させるんで、ね、いいですね。そうで、で最後ねティーチングもやるんです。つまりこうやったらめっちゃ速くなるっていうのを最後に見せるんですよ。はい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 、そしたらみんな、はあ、そうかと、確かに教えたら一応にみんな上手くなれるんだけど、それは気づきにはつながらないよねっていう、そんな風にねちょっと最近アレンジしているんですけど、いやいやクロちゃんのおかげでございますね。まあ、そういうのでね約3ヶ月ぐらい通わせていただいたんですけどもね、で、まあ、そこでもうすぐに、まあ、NPO 法人の子どもアイデア学校を立ち上げ、で、ね、あの旧多度西小学校の、をこう借りるにあたって、準備期間がね大体どうだろうな10ヶ月ぐらいあったのかな、まあ、その時にクロちゃんにもお手伝いいただいて、そうでしたね、ね、親向けの講座をしたりとか、すごくその時から
あの協力いただいているんですよ。である時ね、もうそれはもう子供相手が立ち上がってからなん でクロちゃんにやっぱ親向け講座かなやってもらった後だったと思うんですけど、応接ルームでちょっと話をしている中で、子供を変えるためには、輝かせるためには親の意識変えなきゃななんていう話をしてるんですよね。すごい盛り上がりましたね。盛り上がりましたね。何時間喋ってましたかね、あれ。いや、夜になりましたね、あれね。そうですよね、夕方、昼に講座をやったのに終わってそこから話しだして、晩ご飯も食べてなかったよね。食べてないです、食べてないです。もうすごい盛り上がりましたよね、あの日は。だからやっぱり、ね、その盛り上がって中でね、やっぱお互い共通してるのが、その子供と接している中で、ね、やっぱ子供がせっかくね、頑張ってるのに親がこう子供のサイドを、ね、潰してしまったりとかっていうのもやっぱりこう散見するわけですよね。そうですね。クロちゃんってでも面白い経歴で、大学は名工大、そうですね、一応名工大、ね、名古屋工業大学 で、ね、やっぱり理系ですよね。理系ですね、リバリ理系ですね。で、大手通信会社に、そうですね、大手通信キャリア、何年いたんですっけ。でも1年ぐらいでしたけど、で大手の塾に行かれたんですっけ。そうですね、地元の、まあ、愛知県のでは知らない人はまあいないだろうっていう、うん、N 塾、N 塾それ以上言わないです。そうですね。でもそこはまだ比較的進学塾の割にはなんか良かったんですよ、初めは。まあ初めはね、あまり言っちゃいけないけどね。まあ初めはあれだったんですけど、なんかやっぱりだんだんそのまあ元々その学生の頃もバイトで学習塾で働いてた、まあそこではないんですけどっていう経験の中で、やっぱりなんかいきなりね、その先生職に就くのはどうなんだろうっていう、それがすごい疑問に思ったことが、その周りをいろいろ見てて思ったことがすごくあったんですよ、なので一般企業でその大学で学んだことでその就職しようっていうので、まずその大手通信キャリアに入ったんですけど、やっぱり元々が教えたい、その教える仕事がしたいっていうのが夢であったので、子供の頃からの、それであの転職をして、あのその大手のいわゆる学習塾ってところに入ったんです、でもその学生の時に抱いてたそういう教育観のところのズレだったりとか、まあその先生の方の生き方あり方ってところにもすごくいろいろ疑問を感じる部分もあり、なんかね、そのいい高校行っていい大学行っていい会社に行けば一生安泰っていうような、その昔の私たちが育っていったその時代の価値観がそのまま踏襲されている部分もあるのかなというのもあるので、その、ね、どこどこ高校に何名合格しただのとか、どこどこ中学の定期テストで1位の人がいましただのとかっていうのが、まあ、その僕のいたところに限らず、あのいろんなところでそういうものが宣伝文句として出されているところにすごくその違和感を感じて、子どもをこう変な競争の中に煽ってね、どんどん受け身にさせていく教育、何でも与える、なんかそこにすごく、葛藤があったんですよね。まあ私とクロちゃんが気があったのはまさにそこで、ね、別にね塾のことを否定するつもりもないし、非難するつもりもないし、ただね、私クロちゃんがいいなと思ったのは、ね、やっぱり目的と目標を明確に分けていらっしゃるんですよね。よく講演で話するのは、進学塾、例えばクロちゃんの、そのラクロ、ラクロって言ってね、塾っていう言い方は一切してないんですよね。そうですね、してない、ね、数学の通路を使った、まあ、そういうコーチングスクールみたいになってるんですよね。で、今言うように普通進学塾だった目的は有名大学に合格させること、有名高校に合格させる、これ目的になって、でじゃあ目標は何かっていうと、別に人間性なんか どうでもよくって、人を陥れても別によくって、要は点数が上がればいいわけですよね。クロちゃんは目的は人間力を高めること、目標は努力すれば成績が上がることですよね。そうですね。だからね、私の周りって皆さん本当にそれ共通していてね、塾っていう形態は取ってるかも分かんないけれども、やっぱ子供を輝かせるで努力してやった時にやっぱりできたっていうね、この成就感っていうのが
まあ、子供の自信にもつながっていくわけ。そうですね、まあ、それがねクロちゃんの、うん、まあ、ラクロのいいとこなんじゃないかなとは思うんですけども、うん、今の説明でよかったですけど、もっとなんかあったら、うん、あ、はい、そうですね、まあ、でもそうね、成績は、まあ、あんまり僕どこでもどうでもいいと思ってる部分もあって、うん、結果そこがついてくればそれでいいかなと思うんだけど、うん、その心がそのでね、そのなんか元々が数学苦手な人がすごく多い、うん、と思うんですけど、私もそれそう、でもそれがこうやっていく中でできた分かったって、まあ、答えが一つに決まる科目だからっていうので数学をやってるんですね。他の科目も本当は教えられるんですけど、あえてそこをチョイスしたのはそういう理由で、でそのやっていく中で苦手って言って思ってたのがそうじゃなくなったっていう感覚を味わうことだけでもすごい大きな転換かなという、だ自分だけのその思い込みで苦手なものだって思ってたところが、そういうことを体験を通してそれがなくなるんだっていうことがきっかけとしてつかめると、きっとこれからそのいろんな、その社会出た時もそうなんですけど、いろんな体験をする中でその思い込みから脱却することができるんだってことを数学を通して味わってもらえたらすごく最高だなと思っていて、うん、だからなんだろうな、そういう風に変えられるんだってことを知ってほしいっていうのがまず一つかな、学びが楽しいんだとか、うん、そんなのも知ってほしいなと思うし、でも例えば親さんは明日の100点をこう期待するじゃないですか、はい、そのカットってありますか？ありますけど、そういう人は入れてないのでそうなんだ結構ね、私に出てね、チョイスしちゃうんですよ。そうですね、もうその一つのプロジェクトなんですよね、うん、主体的に生きる人たちをこう将来ビジョンから考えて生きる人になってほしいなっていう、で生き抜く力を持ってほしいっていうのが僕の思いなので、でそのただ単に本当に明日の100点が取れる人っていうところ、明日の100点を取ってほしいと思ってる人にはもう来てほしくないと、うん、だからその、ね、主体的に自分から何かを考えてできる人になってほしいから、あえて数学しかやってないのはそこで、うん、数学っていうものを通して他の科目ももしやりたいんだったら、その自分で考えてやりなさいっていうことを知ってほしいんですよ、うん、で自分で考えて何かを起こすってことをしていかないと、きっと社会に放たれた時にすごく困ることがすごくどころじゃないのかもしれないですよ。立ち行かなくなるんじゃないかなっていうのもあって、その、まあ、数学ってことにこだわってやってる部分もあって、だからその他の例えばその僕が昔言ったような大手のところとこう併用するってことがあるなら、もうそれはやめてくださいと、でもともとそういうことの成績だけが取れること、数学ができるようになることだけが趣旨で来てもらえるんだったら、もうそれだったらもう来ない方がいいですってはっきり歌ってます。実際に断った人って結構いるんですか？てかもう来ない。あ、その前にね、うん、でもまあ最初の頃はその僕もまだ立ち上げて、まだそのビジョンはずっと変わってないんですよ。10年ぐらいやってきましたけど、でもやっぱりまだまだその確信に持てる部分っていうのがまだなくて、ブレブレのところも多少あったんだと思うんですよね、うん、そうすると間違ってやっぱり入ってこられる方もいて、まあ、そうすると結果的には違和感を感じられるのでやめていくのかなと。そうね、うん、でもその中でせっかく子供が嬉しくってやってたのに親がね辞めさせたっていう辛い経験もあるって言われて、ね、いっぱいありますね。だからもう目の前で子供が泣いてるっていうのがもうすごく辛くて、うん、でもね、その親はそのうさのか辞めるって言ったんだからいいんだみたいなことを言い張るんだけど、でもね、目の前で泣いてるわけだからそれ汲み取れないのかしらっていうのがすごくこう悔しいというか、言っても分かんないですよね、まあ、言って分かるんだったらきっと変わってるんだと思うんだけど、なかなかその、まあ、親自身もそういう風に育ってきちゃってる環境の中でのとこしか知らないから、なかなかその価値観を、僕の言ってることが、まあ、変わってるっちゃ変わってるかもしれないので、うん、その価値観を変えるっていうのは非常に難しいんだろうなとは思うんですけど、でも、うん、変わるきっかけだったらいいなと思うとすごく残念というか、うん、子供も変わるチャンスだったのになっていうのがすごくね辛いですね。そうね、うん、だから私もね、まあ、最近いろんなところで講演している中でね、はい、まあ、その親さんの価値観っていうのをこう変えるっていうのは本当難しいとは思うんですよ、うん、
だからね、その何のために勉強するかっていうことを、うん、やっぱお母さんたちにもう一回考えてもらう、うん、やっぱ機会を持ってほしいし、うん、でも今クロちゃん言うようにね、やっぱりその意識の高い人は来てくれるわけですよね、うん、だからまずそのよく言う日八の法則の2割の人に、まあ、あのこのこういう活動をね、うん、理解してもらうと残りの人たちはやっぱそこにうまくなびいてくれたらいいなと私は。そうですね、もうおっしゃる通りです ね、だからね、大体その本当に言い方悪いですけども、隣の人が某何とか塾に行くって言ったら、うんうん、突然慌て出してうちもそこに行こうみたいなね、うんうん、そうですね、そう、親さんも主体的に物事を考えて子育てしてほしいなと、いや本当ですね、うん、そう、だから何のために、そう、だからきっとお母さんお父さん子供をその出産された時の思いというのがきっと本当のビジョンなんだろうなと思うことはよくあるわけですよ、うん、きっと、ね、その命が無事に生まれましたってなった時に、この子にどんな風に育ってほしいんだろうって言った時に、きっと勉強ができる子になってほしいなってことはみんなも思ってないはずなんですよね。ご体満足でとかね、生まれてって、ね、うん、で幸せになってほしいっていうので思いを込めて名前もつけてらっしゃるだろうし、うん、でもね、なんか成長していくうちにいろいろなエゴが出てっちゃうだろうなとは思ったりはするんですけど、まあ、僕親じゃないから、ね、子育て経験はないからわからない部分もありますけど、うん、でも客観的にこう第三者の視点で本当に何千人っていう子どもたちとか大人の方とこう触れ合ってくる中で、うん、やっぱりこっちの方向って間違ってないんだろうなっていうので、うん、貫いてそれをやってきたっていうのもあるので、まあ、卒業生もね、もう社会人になる年に、そうだね、10年経つと、うん、そうだね、そうなんですよ、なったんでね、うん、でそうするとね、その卒業生がこんな風に今なったよっていう報告なんかを聞くと、うんうん、ちゃんと伝えてきたことっていうのが、まあ、実践されて、うん、今のその社会人に向かう姿になってんだなって思うと、うん、伝えていたことがこう仮説であったものが、まあ、仮説ではなくなってきて、確信になってきたっていうのがこの活動を通して感じられることかなと思うんですけどね、うん、まあ、実際ね、私もこういう活動をしてね、今言ったように会社を辞めてもう5年経つわけだけども、やっぱりね、本当に親さん次第だなってやっぱ思うんですよね。で、やっぱりね、私はね、かわいそうだなと思うシーンをよく見るんですよ。親が望むことと子供が成長するっていうのはイコールじゃないなって思うんですよね。そうですね、まあ、そういう中でそのコーチング、クロちゃんってほら魔法の質問認定講師、はいはいはい、ええ、これちょっとどんなものか、教えてもらっていいですか。魔法の質問、はいはい、どうぞどうぞ。松田美弘さんっていう方がこう提唱されて作られたものなんですね。まあ、コーチングの要素が多分に入っているもので、質問を通してその答える、それの質問に対して答えていくことで素敵な気づきがあるっていう、まあ、それが魔法みたいなので魔法の質問っていうふうに呼ばれてるんですけれども、なんで、まあ、僕の講座なんかでも多分にそれが盛り込まれていて、うんうん、まあ、答えは全部正解ですと、うんうん、答えが出なくても大丈夫ですよって、うん、無理にその答えを出さなければいけないっていうのを手放してくださいねっていう、うん、で答えをこうみんなで共有することで認め合うっていうことをやっていくっていうルールが、まあ、あるんですけどね、うん、でもそのルールってすごく子育てだったりコミュニケーションにおいて重要なことなんだろうなっていう、ね、それをもそう合わせて体感してもらう場になるといいなっていうので、その魔法の質問っていうコンテンツを通していろんなことをこうお伝えはしてるんですけどね、学校なんかでも。だから、まあ、そのコーチングでも、もうここのタイトルも想像力アップコーチングだから、最近は私もそのコーチングって言うけども、うん、まずそのコーチングとは何ぞやということを考えた時に、うん、まあ、今魔法の質問っていうね、はい、クロちゃん言ったけども、私もそのやっぱり生きた質問をしてあげるべきだと思って、うん、そうですね、うん、だからここでいろんなヒントを出したりしてるんですよ、うん、先日もね、うん、オズボーンのチェックリストって聞いたことあるんですよ。やっぱりそのブレインストーミングを、うん、まあ、作ったね、実業家ですけども、うん、やっぱあれなんかもすごくいい質問なんですよね。例えばこの商品を、ね、拡大、つまり大きくしたらどうなるって、これ質問じゃないですか。そうですね、だから、ね、子供は大きくしたらって大きくすることを考えるしかないわけよね。そこで発想がこう広がって、うん、だからね、最近私もそのコーチングってね、結構最近有名になってはきているものの、
それぞれの役割があって、うん、やっぱりそのコーチングをする人ってそれなりの経験とかそれなりの知識とかスキルがないと、うんうんうん、なかなか難しいんじゃないかなって最近思うようになってたんですけど、ね、でもそれはおっしゃる通りですね、うん、やっぱりそのよくそれも魔法の質問の中でも講座で伝えるんですけど、 それをやってる時だけがコーチングじゃないんですよね、うん、でそのコーチングをする人もその普段どういうふうにやっぱり生きてるかっていうのはすごく大事で、それをしていない時間にどう過ごすかってところがやっぱり鍵だなと思ってるんですよね。だから自分自身がそういう生き方してないのに、ね、そこだけコーチングって言ったって伝わらないですもんね、はい。まあ、そういうことで次回はですね、その親育の、具体的な中身を伝えたいと思うんですけども、はいはい、ちょっと2つ あります。で、これが2月3週目なんで、うん、実はですね、まず子ども入れ学校なんですけども、3月3日に多度西小学校の要は多度西キャンパスで、お立ち飯、大実験ということで、無料体験会で、3月11日に鈴鹿校の無料体験会をします。それと、はいはい、あと親育ネットワークの3周年なんですけれども、4月22日に、3周年記念イベントを行います。ウィル愛知、愛知県の、まあ、栄の近くですけども、ウィル愛知でまず学びの学校3という、まあ、講座ですね。講座をやりながらそこを親子で体験することを通して大切なことを知ってほしいっていうのがまず午前中、そして午後の方はハタモクっていう働く目的を、学生と社会人が一緒になって考えましょうっていう企画を午後には用意しています。どちらも去年やってすごく盛り上がった2つのコンテンツなので、うん、ぜひたくさんの人に来てもらいたいなというふうに思ってます。そうですね、うん、まあ本当に3周年を迎えるのと、まあ、クラちゃんと出会って5年と、そうですね、いうことも含めて、まあ、ますますねやっぱりその子育てに対して、うん、でも応援者がめちゃくちゃ増えてきていますよね。そうですね、もう本当おっしゃる通りです、うん、ありがたいですね。やっぱりねこれはね地道に活動してきた成果だと思いますんで、うん、で次週はですね、今言ったように親育ネットワークとは何ぞやっていう話をさせていただきながら話を進めていきたいと思います。それでは今日はどうもありがとうございました。はい、皆さんさようなら。